フィギュアの下塗りが終わりました。まずね、僕最初にいつも、目玉を先にいつも僕は描いてしまいます。それから顔全体を塗るようなことをいつもしてるんで、目玉を描きたいと思います。目玉を描くにあたってやっぱり目玉をね、知らないとダメだと思うんですよ。目玉ってどうなってるんだろうっていうことを知って、イラスト化していくことで初めて描けるようになると思うんですね。なのでそれをしたいと思います。で、ちょっと面白いやり方をしようと思うんですけども、これまあ携帯電話 iPhone ですね、スマートフォンですけども、何でもいいです、ガラケーでもいいと思うんですけど、これでですね、自分の目を写真に撮ってみましょう。それをですね、絵に描いて起こしてみてはいかがでしょうか。じゃあちょっとやってみたいと思います。はい、こんな風にちょっと顔が写っております。はい、これをですねぐーっと近づけます。で、ここですね、このカメラでいうとここに写ってるんで、ここでこうこれを見ながらですね、こうぐーっと近づけて、でよっよいしょ、あーもうもうめっちゃ恥ずかしいんですけど、目が映っております。はい、そしたらですね、この目をこうまあ拡大してね、これを今からちょっと紙にね書いてみたいと思いますよ。はい、今から下に模写したいと思います。デッサンしてみたいと思います。なんちゅう動画やとこんな動画はないと思うんですけどね。はい、そしたら、まあメモ用紙なんですけども、これを、今から書きたいと思います。この目玉ですね、書きますよ。そしたら、まず、目玉のね、眼球がありますよね。これ、どうしようかな。こっから行きましょうか。まず、この R を引いてみましょうか。よいしょ。こうですね、こんな感じかな。こんな感じでね、線が引いてありますね。で、ここなんですけど、この、ちょっと奥の方からね、スタートしてますよね。こっからかな。こっからスタートしてるんで、こんな感じかな。こうなってますね。今ね。はい、で、もうちょっと R こうかな。うん、で、この、ちょっとここよりかな。まあ、目が動いてるんでしょうけど、このよりあたりに、こう、目玉がありますね。こうありますね。はい、で、真ん中に、瞳孔がありますね。こうなってますね。はい、でもうちょっと詳しく書くと、ここがこう二重になってて、まつげがあって、下にもちょっとまつげがありますね。ね、まあこういう風になってて、まあメガネがあってみたいになって、まあここね、眉毛があってみたいになってるわけですけどもね。はい、こうなってますよね。これが今、私の目ですね。はい。こうですね。こうなりました。これを、次は、まずは白黒の線画になってますね。これをじゃあ、色を塗ってみましょう。